中学校に入学して即行3年の先輩に食われた。自分はモテるんだとそこで分かった。好きになれば向こうから告ってきた。適当にやってても大体のことがなんかうまくいって。原作の二人の対決は刻みに強者感があった。なんで人が魂削って作った作品に下手な人を使うんだろう。こっちがレベル合わせなきゃダメか。うぜえ、マジで消えてくれよ。何の苦労もしねえで顔だけで仕事取ってる下手くそはよ。こんな顔してて楽しいの？こんな下手くそな演技してたのか。違ったんじゃねえの？俺が最初から本気で望んでたらこの作品はもっと。あんた意外と体力あるのね。だからとりあえず毎日走ってる。刻みの人はちょっとさ、あんまし。あよ殺して極楽天には我らが渋谷君って。下手だと思ってるぜ。いいんじゃねえの、下手だと思われても。そんなアドバイスがあるかよ。別に突き放したつもりはない。その下手さをうまく活用すればいいって言ってるんだ。お前の一番の見せ場は門目との対決シーン。たら一点に全て注いだ方が賞賛が高いと思わないか。何の取り柄もないと思ってたオタクがいきなりめちゃくちゃすごいこと始めたら激アツだろ。俺は演技が下手でもそれをうまく使えばいいって言っただけ。あそこまで仕上げてきたのはあいつの努力だ。刺すならここだ。ここからが俺の一番の見せ場。あいつ、こっちが演技10年やってようが知ったこっちゃねえ。今誰にも負けねえぞ。よくやったわ。あとは私たちに任せなさい。あん時お前が言ってた言葉の意味がやっとわかった。楽しいわこれ。そうかよ。